にちは、ミニマリストユミニャンとアトイプードルのジャスミンです。ジャスミン、毛伸びてきたね。私も今日美容院に行ってきて、美容師さんが最後にぐるぐる巻きにしてくれたので、ちょっとなんかゴージャスな感じになっています。髪の毛の色はですね、最近パープルにしてもらっています。なのでこうライト当てるとちょっとパープルっぽい感じですよね。で、今色が結構暗いんですけど、最初だけなんですよね。これ 2,3 回シャンプーするとだんだん抜けて、いつも通りこのぐらいのジャスミンぐらいの明るい色になります。はい、というわけで本日の話はですね、最近お金の話ばっかりしてるので、なんか私のミニマリストっていうところを人に話すとびっくりされることがあるので、改めて私のミニマリスト事情っていうのをお話ししたいと思います。このチャンネルではミニマリストで節約が趣味の私が、皆さんの生活がちょこっと幸せになるようなテクニックを紹介していきますので、よければチャンネル登録をして見ていただけると嬉しいです。またいつもコメントをくださる皆様、本当にありがとうございます。皆さんのコメントが次の動画を作る糧になっています。よければですね、皆さんもこんなところ私ミニマリストよっていうのを書き込みしてもらえると参考になるので嬉しいです。それでは私がどんなミニマリストかっていうのをお話ししていきます。で、私はですね、ミニマリストなんですけど、こうやって机があったりとか、ベッドもあるんですね。なので、ちょっと部屋の中は家具が意外とあるかなと思っています。ただ、ないのが、テレビ。まあ、テレビはね、ない人ですよね。あと、冷蔵庫と電子レンジありません。これは私が思い切って自炊を断捨離したからですね。もともとは自炊結構してたんですよね。ずっと鍋を作っていて節約して、1週間ずっと同じもの食べたりとかよくしてたんですよ。まあ、ただ、それが飽きたので、今は自炊をやめて、外食ターンに入ってるって感じです。また今後ですね、外食も飽きてきたら自炊ターンに入るかなと思います。で、そのターンがですね、私的にはこう大体そういうターンは 1,2 年ごとにやってくるので、結構長いスパンじゃないですか。なので思い切ってずっと使ってなかった、もうだんだん使わなくなってきていた電子レンジと冷蔵庫を捨てました。もう冷蔵庫って独身の女性あるあるかもしれないですけど、化粧水とかふるさと納税のお肉だけ入っていて、日頃の別になんか野菜とか入ってなかったりしますよね。まさに私がそういう状況だったので、冷蔵庫は捨てさせていただきました。まあ、捨てたというのは、実際は電子レンジと冷蔵庫とかセットでジモティで他の方にお譲りしました。電子レンジ使わないのって驚かれることも結構あるんですけど、もともと全然使ってなかったですね。というのも、この冷凍食品っていうのをほとんど食べてなくて、昔ダンボール肉まん事件ってあったじゃないですか。で、その時なんか冷凍食品って怖いなって思ってから、ふと冷凍食品を食べなくなって、で、食べなかったらずっと平気だったんで、多分10年ぐらい冷凍食品食べてないかもしれないですね。まあ、実家にいた時とかはあるんで、出されたものは食べるんですけど、自分で料理していた時も冷凍食品を買って冷凍庫に入れるってことはあんまりなかったです。まあ、ふるさと納税でお肉が来たりする時に入れたりっていうのはしていました。でも、お肉とかって自然解凍で水にこうラップで作るんで入れて解凍したりとかしていたので、電子レンジ使うことって本当になかったんですよ。なんかコンビニ弁当とかも買わないし、まあ、買ったとしてもコンビニでチンできますからね。なので全くね、使ってなかったんですよ。電子レンジ使う人はね、結構電子レンジを駆使した調理とかもね、されてますけど、私はちょっと使いこなせていなかったって感じです。むしろ電子レンジのトースト機能だけ使っていたりしました。トーストね、好きなので当時はよく食べていました。でも今は電子レンジも冷蔵庫もしちゃって、まあ外食するか中食でお弁当買ってきて家で食べるかっていう感じになっています。あとは家にプロテインと缶詰が置いてあるんですよね。これふるさと納税で買ったものなんですけど、なので小腹が減ったらプロテイン飲むか、サバ缶ですね、サバ缶の缶詰食べるかっていう風にしています。まあ、知り合いのお医者さんがサバ缶すごく健康にいいよって言ってくれて、ふるさと納税迷ってるんだったらサバ缶を買いましょうって言われたので、サバ缶買って健康になってるのかな、わかんないですけど、たくさん食べています。で、あと捨てたのは洗濯機ですね。これも言うと驚かれることあるんですけど、意外と東京の人だと、ああ、わかるわかるっていうのはあって、どうしてかっていうと、東京ってもう無限にコインランドリーありますよね。私も歩いて1分ぐらいのところに1個と、10分圏内だったらもうめちゃくちゃありますね。なので1分ぐらいにあるところによく持っていきます。ですので、コインランドリーがあるから洗濯機なくてもいいって感じです。まあ、もちろん家にドラム式洗濯機があった方がコインランドリーも行かなくていいので楽ですよね。コインランドリー唯一欠点が、事前にちゃんとアプリとかで調べていないと、行った時にこう満室になっている、洗濯機が全部使われている時はちょっとがっかりってたりします。で、昔乾燥機付き洗濯機持ってたんですよ。でも壊れたから捨てて、まあ、そのタイミングでコインランドリーにしました。なので乾燥機付き洗濯機とかドラム式洗濯機も持ってたんで、その
の便利さはすごく分かっています。まずはやっぱ洗濯の時間が脱水から乾燥の時間がめちゃくちゃ長いので、入れっぱなしにしてるとまたなんか湿気戻りするじゃないですか。でそれが嫌だったんですよね。でも待ってるのもタイミング見計らえないので、長すぎて。なんでまあコインランドリーの方が超大型じゃないですか。なのでふわふわになるし、1時間ぐらいで終わるので、ちょうどヨガ行く前に入れて帰ってくるか、外食行く前に入れて、まあ食べ終わったら帰ってくるからちょうどいい時間なので、使っていて今そんなに不便はないかなっていう感じです。お金がね多少もったいないんですけど、気になるほどではないかな。なんか3日に1回とか行くんだったら私やめた方がいいと思います。それはドラム式洗濯機買った方がいいと思います。私は現状コインランドリーに行くのは2週間に1回ですね。パンツとか14枚とか下着とか買っていて、14日に1回のスパンでいいようにしている、まあ、ズボラですね。そういう風にしています。なので月まあ2回とか、多くても3回程度ですね、コインランドリーに行って洗濯は済ませています。なのでまあテレビ、冷蔵庫、電子レンジ、洗濯機、まあ、この辺の大型家電がないんですよ。なので引っ越しがすごい楽でした。引っ越しは引っ越し業者頼むと高いから、後輩で車を持っている方にお家賃をですねちょっとお支払いさせていただいて、同じ駅の引っ越しだったので軽自動車で2往復ぐらいしてもらって移動しました感じです。まあ結構距離とかあったら面倒なので業者を雇ってたかもしれないんですけど、まあ、今回は歩いても15分ぐらいの距離だったので車出してもらって引っ越しました。まあ、ミニマリスト渋さんとか究極に物がないからタクシーで移動してましたね。まあ、あれは洗濯機をちょうど友達に手放してたからっていうのはあるでしょうね。でうちの場合ただベッドがあるんで、まあ、これが一番大きいものですね。でも私が使ってるベッドはですね、真ん中で2つに分かれているマットレス、正方形のマットレスをつなげたものなんですね。なので、まあ、運ぶときはですね半分のサイズになりますので引っ越しとかしやすいですね。足とかも取れるの で、あと最近買ったのがこの大きいところで言うと机ですね。まあ引っ越した当時ってベッドしか部屋に置いてなくて、机なくて出窓でパソコンいじってたんですよ。でもリモートワークに本格的になってって、出窓だと南向きでめちゃくちゃ暑いんですよ。若干今撮影しててもちょっと汗だくなぐらいここに出窓あるんですけど暑いんですね。なのでちゃんとした机と椅子を買いました。であとねこう足がこう入れられるっていうのがいいですよね。出窓だと足がこう当たっちゃうし、なんか高さも変で背筋もおかしくなっちゃって疲れたのですごい肩が痛くなったので、まあ、机買いました。これね机買うのすごい迷いましたって、これめっちゃでかくないですか。私大きい家具とかがだから嫌なんですよね。まあでもこれまあ作り方もですね自分で作ったから分かるので、引っ越しするときはまあ解体して運ぶか、まあいらなくなったら事前に地元入れどなたかにお譲りするかって感じかなと思います。衣類関係も少なくて、昔は洋服ね200着以上は絶対あったんですよ。靴も30足ぐらいはねありましたね。もう上から下まで下駄箱あるようなところでもうこう斜めにしてこう入れないと全部入らないぐらい靴持っていました。昔ファッションがすっごい好きで、セクス・アンド・ザ・シティとかゴシップ・ガールとかそういった海外ドラマ、ニューヨークの海外セレブのドラマに憧れていて、まあ、そういったブランド品とか安くてもそういうのに似てるものとかをこう集めていた感覚ですよね。コレクション感覚だったのでものすごい数ありました。クローゼットに入りきらなくて別の外に置くクローゼットも買って、そのクローゼットの棚の上にずらーっとこう靴を並べて、でその下にも服入れて、クローゼットにも服入ってて、でクローゼットの下のところにはずらーっとまたブランドカバー並べてみたいな感じにしていました。なんでね本当に20代の時貯金がね全然なくて、本当に全部そういうファッション系にお金使っていましたね。でも今はですね服は全部で20着ぐらいですね。買っている服としてはヘンズの T シャツが7枚と、あとは今着ているこうキャミソール、 GU のレスキャミソールが5枚ぐらいと、あとは上に着るセーターが2枚でしょ、でスカートが3枚でワンピースが3枚なので、合計で下着も入れたら20以上ありますけど、入れなかったら20ないぐらいですよね。すごく洋服減りました。あと上着のダウンはありますね。冬用の上着とかも1着だけです。で靴が今3足あって、夏用のサンダルと雨の日用の靴と、あとオールバーズのスニーカー、これ普段使い用のがあって3足ですね。昔洋服が200着で今20着、靴が30足だったのが3足だから10分の1ですよね。でバッグも少なくなりました。昔はもう10何個20個ぐらいは多分あったと思うんですけど、今はウォレットチェーンバッグを使っていて、財布にこう紐がついてるようなやつ、そこにもう全部入っちゃうのでそれをメインで使っています。あとは折りたたみ式のショップバッグと折りたたみ式のボストンバッグ、旅行用のやつがあって、でその3つですね。なので袋と財布しかないみたいな感じですね。かなり少なめです。でアクセサリーとかもこのネックレスとこの時計と指輪とこのブレスレット、いつもつけてるものしか持ってないです。なんかもう選択肢とか特にないです。これはあるからつけるだけで、まあ2つネックレスがあるとかっていうのはないです。もうこれ買ったタイミングで持ってたものも捨てちゃうみたいな感じでしたね。前持ってたネックレスも10年以上前のものだったのでもう捨てちゃいました。まあ、このネックレスとかも実はメルカリとかで2000円ぐらいで買った安いものです。まあ見た目が良かった
ったんで気に入ったんで買いました。なんで最近はあんまり高いものとかっていうよりは、まあ、自分があの欲しいデザインのものとかなるべく安いものを買っています。まあ、という形なので結構物実は少ないですね。まあ、ベッドとかもありますけど、上にかける布団とかは夏冬両方薄い毛布しか使ってないので、羽毛布団とか夏用のタオルケットブランケットみたいなものないです。あとはとにかく収納がなくて、既存のクローゼットというかタンスですね、築30年なんでタンスと、あとはあのキッチンの下の収納のとこにだけ入れてます。下駄箱とかないので、まあ、靴3足は外に置いているという感じですが、本当に収納を買っていないので外に収納はなくて、もともとある収納に全部収まっている感じです。まあ、そうするとね、部屋の中結構すっきりしますね。なので本当物少ないですね。で、物少なくてしてやっぱ良かったなっていうのは、洗濯がないってことですね。例えばこのネックレスとかも1個しかないから、それつけるだけだからどっちにしようかなみたいな、ないんですよ。まあ、それがね楽しかった頃もあるんですけど、今はまあそこで無駄な洗濯をしていない、それが楽っていう方が強いですね。なのでそんな感じで普段結構物少なくミニマルに生活してますって話でした。普段のですね、あのルーティン動画とか、あとルームツアーとかも最近撮ったものあげていますので、ぜひそちらもですね参考にしてもらえると、どんなものがあるのかなっていうのがわかるかなと思います。また物少ない中でも結構お気に入りのものとかも結構あって、最近ねこの MacBook Air とか買ったんですよ。でこの無線充電器もお気に入りで、こういうお気に入りアイテム、逆に持っているものですよね、持っているものの紹介とかの動画も出しているので、参考にしてもらえればと思います。また皆さんからよく持っているものの紹介してとか本当に言われますので、持ち物を教えてよってあるので、またあのもっと細かいですねルームツアー何があるのかっていうのもこれから撮っていこうと思いますので、ぜひチャンネル登録してお待ちいただければ嬉しいです。本日の動画は以上になります。この動画が良ければグッドボタンとチャンネル登録をお願いします。ツイッターもやっていますので、ぜひ概要欄からフォローしてください。それではバイバーイ。